はい。昨日こういう佐川ではなんですけど、このベルトを止めるのにここに本当はブルトルブがついてるはずなんですけど、これは両方ともそれが紛失していてないんですよね。でダランってなるので、ちょっと似たような革で作れたらなと思って、まあでも50年代のね革とかないので、ちょっとこれスティアスキンなんですけど、この革を使って、ちょっと見た目違いますけど、小さい部品なのでそんなに目立たないかなと。これでちょっとストラップを作って、これ元に戻してみたいと思います。はい、これ外していきます。違った羊の皮ですね。感じが合えばいいんですけど、よし。おお、疲れた。はい、何時？
5時半。まだやで、ピーちゃん。ピーちゃんまだよ。はい。ちょっと、ストラップを作ってみたんですけど、こっちが、ちょっとこのステッチを割と外側にした方ですけど、ちょっと外側すぎるかなと思って、こっちを作ったんですけど、まあステッチの位置はこんな感じなんですけど、なんかね、このミシン、これミシン面を変えられないんですよね。なのでこれが精一杯なんですけど、なんかちょっとベルトループがなんか太すぎるような、これ一応型で皮に残ってるちょっとへこみを見て、これへこみここにあるんですけど、これの厚みでやったんですけど、なんかちょっとね、ちょっとバランス的に太いような気がする。もうちょい細い方がかっこいいのかなと思います。はい。で、ちょっと作り直してみます。はい。ちょっと作り直しました。ですね、さっきは幅が 2.1 センチ、21ミリぐらいだったんですけど、これちょっと作り直して、これが18ミリ、こっちが16ミリ。どっちがいいかな。なんかパッと見はね、細い方がいいかなと思ったんですけど、この画面越しに見てるとなんか太い方がいいんかな。ちょっと悩みますね。では、こうやって作ったんですけど、結局16ミリが一番いいだろうということで、幅は16ミリに決定です。で、ちょっとこれは羊の皮なので、ちょっと牛革があったので、牛革をちょっと持ってきました。こっちの方がちょっとツヤがあるので、革ジャンにちょっと近いかなと思ったので、はい、角定規持ってきたので、これで入れます。はい、2枚取れました。長さも大丈夫。大丈夫かな。はい。で、これを半分で、ちょっと半分として、
まあ、2.6かこれ。ちょっと叩いてきますけど、1.5 しかないぞ。なんでや。ちょっと叩いたらいいんかな。ちょっとだけ。はい、叩いてきましたと。1.5 1.55ぐらいかな。これでいいと思うんですけど、こんな感じかな。はい。ぴったり。よしよし。で、いい。痛い痛い痛い。おーおー。3点。うん。
この辺とかがねやっぱほつれてたので、このストラップがあったらこういう感じで保持されるんで、ダラーンとなるとここがねやっぱりちょっとつけてきたりするので一応つけときました。多少ねやっぱちょっと革の質感がちょっと違いますけど、